これちょっとこれ向け開けてね。待ってるぞ。どうする。大丈夫そう。日曜じゃない。今日日曜だよね。そうだよ。なことはない。なことはあるよ。そうやん。止まった。
くよ。一回こっち行ってこう。誰の？です。パパとパパ。車の前。